さて、修善寺から熱海に行くというわけです。ここからね、また熱海編となりますので、よろしくお願いいたします。ちょうどラブライブの電車が出ていたようですね。せっかくなんで撮影していきましょう。まあ、ラブライブはあまり詳しくないんですけど、こういった二次元キャラクターが大好きでしてね。中はいたって普通の感じ。はい、熱海駅に到着いたしました。こちらね、送迎車に乗ってホテルに向かいます。ではよろしくお願いいたします。本日宿泊いたしますのはこちらの石の屋でございます。こちらすごく良さそうなホテルなんですけどね。まあなんかビビってます。ではよろしくお願いします。思えば熱海泊まるの初めてです。こちらのテラスがすごい景色です。もう入った瞬間これですからね。ものすごい強烈なオーシャンビューです。ちょうどハロウィンだからかぼちゃのやつがいっぱいありますね。アイスがいっぱい。土産かな。こちらにある浴衣のコーナーから体に合ったサイズの浴衣をピックアップするわけですね。はい、チェックインいたしまして、私の部屋が2405室でございます。では早速入っていきましょう。さあ、目の前に飛び込んでくるのはなんとも素敵な空間。こちらにお手洗いがあるようで、でこちらに姿見がありますね。でこちらに靴べらがあるのと傘立てですね。で椅子、丸椅子ですね。でホテルによくあるあれですね。で物をかけるところかな。さあ、どこか紹介していこうかな。右からかな。じゃあ、こちら立派なリビングですね。このソファー寝れますね。なんと寝れるやんソファーですね。いやー素晴らしい。でこちらの椅子と、このテーブルにこの大きいテレビ、素晴らしいですね。こちらおそらく 4K で見れるんじゃないかなって思います。でティッシュに、これはケーブル類ですね。あ、助かります。で時計、そしてフロント用の電話ですね。でこちらには間接照明がございます。ですぐそばに寝室なんですけれども、これはベッ
ットというかベッド風に置いてある布団みたいな感じですね。マットレスが直接敷いてあってその上に布団があるといった感じですね。いや、かなり素敵な感じだと私は思います。好きですね、私は。で、その左の方にはタオル類がここに置いてあるのと、あとこちらを今回の謎のデュエルスペースといたしましょう。いやー、これは2人同時にデュエルができます。素晴らしいですね。窓のそばに置いてないんですけど謎のデュエルスペースといたしましょう。で、その横には冷蔵庫があるんですけれども、こちらのドリンク5種無料で飲むことができます。なんと素晴らしい。しかもアルコールまで置いてあるんですから、もう最高ですね。いやー、至れり尽くせりです。冷凍庫の方には特に何もないので氷でも買ってきて入れるっていうのができますね。フロントにはアイスも置いてあったんで、それも入れてみるといいでしょう。で、その上にはコーヒーメーカーとポット等ございます。これ全部無料で飲めますからね。いや、素晴らしい。これを使ってここに入れて使うという形でしょう。いやー、何でも揃ってますね。サービスが本当にいい。で、寝室の横には空気清浄機があるんですね。おそらくこれ加湿もできるタイプなはずですので非常に助かるんじゃないですかね。で、眺望なんですけど、これ結構最下層の部屋ですのであまり見れないですね。正直木々が目の前にあって、向こうに若干島というか半島が見える感じかな。さあ、入って右にあるのは今回のメインディッシュ。そう、今回サウナと温泉と水風呂付きのプランでございます。いやー、素晴らしいですね。部屋の中で何でもできます。整い方がもう爆裂です。で、こちら立派なシャワーですね。おしゃれだな。こちらで思う存分整うことができます。で、熱海温泉についていろいろ書いてありますが、泉質がナトリウムカルシウム塩化物温泉なんですね。こちら若干塩っぽい温泉になりますけどね、非常に皮膚に効くようです。で、温泉の出し方としては、この温泉の蛇口をひねることで浴槽に温泉をためることで入浴いたします。しばらく待ちましょうね。で、こちらのサウナ、照明と温度が連動しているようで、こうやって照明を入れることでサウナが起動しまして、時間が経つと温まるようです。まあ、しばらく待って入浴いたしましょうか。こちらではロウリュも可能ですね。後でやっていきましょう。こちらにサウナの入り方がございますので、よく読んで入りましょう。で、こちら洗面台、なんとアメニティ類がものすごく揃ってんですね。これは非常に助かりますね。肌に優しいお部屋です。で、ドライヤーは何やら最新っぽいものがありますね。素晴らしい。で、トイレなのですが、開けるだけで自動で蓋が開くんですね。いやー、素晴らしい。しっかりとウェッシュレット付きのトイレです。形が四角い、ちょっと四角いですね。さあ、いかがでしょうか。今回のお部屋非常に素晴らしいですね。で、今回だいたい5万円ぐらいするんですけども、今回ふるさと納税の3万円分のクーポンを使ったんで、支払いが 18,194円になりますね。いや、1泊2食ついてですよ。まあ、ふるさと納税でクーポン使いましたからね。いや、でも本当に素晴らしいホテルです。というわけでね、早速お風呂とサウナ入っていきたいと思います。よろしくお願いします。フロントでアロマオイルをもらったので全部入れていきましょう。いいですね。後でロウリュしていきましょうね。
さあ、温泉も溜まってきたので入っていきましょう。いやー、やっぱ熱海の温泉は最高です。あー、あー、楽しみだわ。では水風呂にも入っていきますね。やっぱ水風呂は最高ですね。やっぱ熱湯がいいよ。いや気持ちいい。ではサウナにも入っていきましょう。おっと、ちょっと頭ぶつけた。では気を取り直して入っていきましょう。うわー、しっかり暑いですね。こちらに砂時計があるんで、こうやって時間を測ることができるんですね。いいシステムです。じゃあ早速ロールしていきましょう。おお、しっかりと。あー、ロールの音しっかりと湯気が上がってきます。素晴らしい。やはりアロマ出してますから、いい匂いがしますね。あー、曇ってきた。今日集まってもらったのは他でもない、やつは四天王の中でも最弱。さあ、夕食まで少し時間があるので館内を散策してみますか。こちらには気の早いクリスマスツリーのようなもの、よく見たらてもハロウィンですね。トリックアトリーというわけで、こちらライブラリーラウンジ、こちら本を読むスペースのようですね。こちらに本棚と素敵な囲炉裏のようなスペースがあります。で、こちらの椅子に座って思い思いの時間を過ごすというのでしょう。で、上の階の25階にアクティブラウンジというのがあって、こちらで体を鍛えることができるんですね。しかも酸素ボックスが使われるとのことなんですけど、今はちょっと調整中のため使うことはできないみたいです。まあ、私はね、今回使わないんですけど、ここで体を鍛えたい方はやるといいんじゃないですかね。その上の26階にはこのような素敵な空間が広がっていますね。こちら盆栽風のものなのかな、素敵なものです。で、こちらは畳ラウンジというものなんですね。囲碁や将棋などのゲームが置いてありますね。ボードゲームも可能かと思います。こちらではなんとですね、景色が望めるわけです。すっかり日が落ちてしまったんですが、でも日が落ちても熱海はかなり景色が綺麗ですね。向こうにあるのは熱海城ですかね。綺麗にライトアップされています。こちらには大きいモニターもあり、お茶のサービスがございますね。沸かしてお茶を入れるんでしょう。で、27階はロビーなんで、28階最上階までやってまいりました。共有のラウンジは映していいとことのことですのでやってまいりました。こちらですね、ミーティングルーム。あ、こっちはミーティングルームなのかな。で、こっちはまたラウンジがありますね。こちらに行けるかな。こちらテラスラウンジというところですね。こちらに飲み物、各飲み物があって、素敵な机とソファーですね。で、こちら外に出れるのかな、これは。
出てみますか。おお、外に出ますね。風が強いで、しっかり日が落ちてるんですけど、先ほど同じように景色を眺めることができるわけです。はい、今回はこちらの個室でお食事いただきます。こちらが今回の献立ですね。旅館のご飯はたくさん品目があって素晴らしい限りでございます。はい、こちら夜市のハイボールと風川の煮こごりですね。めっちゃおしゃれ、食べていきましょう。では早速先付けいただきましょう。ちょっと生姜が効いてますね。だしとフグの美味しさがすごいきます。ハイボールが効く。やっぱ夜市は美味しいですね。さあ、鮮魚盛り合わせで、こちらがマグロ、カンパチ、アオリイカとなっていますね。こちらも食べていきましょう。やっぱりまずはマグロですね。マグロは安定です。次はカンパチもしっかり醤油につけて食べていきましょうね。思ったより柔らかいですね。食べやすい感じでいいんじゃないでしょうか。次はアオリイカです。だいぶ飾り包丁がしてありますね。本当に噛み応えがありますね。味もしっかりします。はい、こちら蒸し物の松茸玉地蒸しとなります。いや、美味しそうですね。茶碗蒸しっぽい感じかな。茶碗蒸しは大好物なんでね、楽しみです。食べていきましょう。食べていきましょう。いやー、持っている手が熱い。わお、ミラクルの味ですね。最高に美味しい。宮城郷のハイボールももらいます。ちなみに値段はこんな感じなんですけど、まあ結構いい値段だと思いますね。宮城郷ハイボールいただきます。やはり結構フルーティーというか、ただ煙さはないんですけど、結構ガツンとくる感じだとは私は思いますね。女性的な味わいって言われてるんですけど、結構ガツンと体にきます。はい、こちら和牛と、水菜と桜エビのおひたしと黄身なご黄身揚げと玉栗ということでございますね。こちら焼き八寸ということで食べていきましょう。やっぱ気になるのは
和牛酒、牛。めっちゃうまい。やばい。これ最高にうまいぞ。水菜と桜エビのおひたし。だしも効いてるし、素材の味が本当に美味しいです。きびなごの黄身揚げ、見た感じなんか天ぷらっぽいですね。いただきましょう。スーパーうまいっす。やっぱ魚ってうまいっすね。でこちらは栗揚げたやつ。食感、この食感大好きだな。めっちゃいいっすね。こういうそばの揚げたみたいなやつ大好きなんですよね。おいしい。やっぱね、牛肉がマジうまいんですよね。やばい。はい、次は洋皿の富士山サーモンとホタテのグリルですね。この富士山サーモンっていうのが肉厚すぎてやばいんですよね。いや、これは期待できますね。食べていきましょう。そのままガブリといっちゃいましょうか。タレをつけてね。最高っす。やっぱ鮭は最高なんすよね。ホタテはね、このマリネ野菜と食べることでより一層美味しくなるということでございます。食べてみましょうね。めっちゃくちゃうまい。これはめっちゃくちゃうまい。じわーっと広がって、この旨味とマリネ野菜が相性が良くて本当に美味しいです。酸味と旨味がマッチしている。さあ、こちら合鴨のすき焼きですね。こちらはもう全部バーって入れて、おおわわわ入れてしまっているみたいですね。で、肉にさえもう火が通ってしまえばもう食べていいそうです。美味しそうですね。
では早速食べていきましょうね。お肉とネギとその他野菜いろいろ入れていきましょう。見てください。うまっ。並比べになります。はい、1,2,3 の順番です。はい、富士錦、蛾竜梅、白衣まさみですかね。それと同時にご飯と銀座の西京焼き、あと赤エビの味噌汁が来ましたね。漬物も同時に来ました。いやー本当に美味しそう。わーって感じで、もうイタリア尽くせりですね。さあご飯が来たので、早速このすき焼きを食べながら、ご飯をかっこみましょう。最高、美味しいに決まってます。まずは一番の富士錦を飲んでいきます。まず香りが甘いんですよ。香りがで飲んだ時の飲んだ時はすっきりで、すっきりしたまんまなんですけど、多く口に含むと甘みが出ます。でも香りが甘いですっていうのがずっと続きますね。美味しいです。なんか飲み方によって味が変わってくるっていうタイプですね。次は蛾竜梅飲んでいきましょう。香りがすごくフルーティーです。フルーツみたいな香りがします。なんか味というか口に含んでいると花みたいな香りがしますね。で味自体は辛口というか、そんなに甘くないんですけど、香り自体は甘いです。甘いというか、なんか花みたいなフローラル、フルーティーというよりフローラルといった方が正しいかもしれませんね。次、白衣まさむね、こちらいただきます。香りそんなしないですね。第一印象が水、後からちょっとなんかこう、なんだろう、飲みやすすぎて水かなって思っちゃうぐらいさっぱりしてますね。どっちかというと食事に合うかもしれませんね。こちらの西京焼きと一緒に食べましょう。やっぱり食事と一緒に食べるっていうか、なんかワインみたいな楽しみ方をするといいかもしれませんね。とはいえ毎回言ってるんですけどね、私日本酒そんなに詳しくないんで、本当にこう個人の感想程度に聞いてください。で、今さらっと食べたんですよ。この西京焼きがね、本当に美味しいんですよ。口いっぱいに甘みがじゅわーって広がってね、本当に最高です。旨味も一緒に、お米にも合います。漬物と日本酒、うますぎ。やっぱね、味噌汁は安心しますよね。今まで飲んだ味噌汁で一番うまいかもしれない。やばい、めちゃくちゃうまいぞ。
水菓子の紫芋のモンブランになります。はい、失礼いたします。ではモンブラン食べていきましょう。紫芋のモンブランですね。てか最後にモンブラン食べたのいつだっけな。フルーツの甘みと芋の旨みがめちゃくちゃマッチしてます。美味しい。あ、いいほうじ茶です。ごちそうさまでした。大変美味しかったです。レストランの入り口はこんなカウンターがありますね。ハロウィンの置物もありますね。でこちらにワインが保管されているようですね。ではまずね、とりあえずお部屋の飲み物を飲みまくりましょう。まずはコーヒーメーカーを使っていきましょうね。これにしようかな。香りがいいですね。さあ冷蔵庫にあったビール、こちら無料のビールでございます。熱海ビール飲んでいきましょう。いただきます。あ、思ったよ、なんか香りが良くてすごく飲みやすいですね。甘みもあります。美味しい。はい、お食事からだいぶ時間も経って酔いも冷めてきたので再びお風呂に入っていこうと思います。あ、いやー気持ちいいですね。まあ、夜はね、景色は別ないんですけど、夜は夜でね、雰囲気が最高です。さあ、再びローリーの方やっていきますよ。いいですね、この音がいい、最高。テンション上がりますね。やはりお風呂上がりといったらアイスでしょう。こちらフロントで買ってきたアイスですね。いただきます。うまい。このマンゴーアイスうまいですね。この無料のペットボトルのお茶と一緒にいただきます。最高すぎてプルプルしちゃう。わあ。では夜も遅くなったのでそろそろ寝ます。おやすみなさい。おはようございます。今の時刻は6時39分。今日は朝食を食べたりわさ風呂したりしたいと思います。よろしくお願いします。はい、皆さん待ちかねの朝の景色でございます。いやー、朝日が眩しいわ。外に出てみましょう。
大浴場です。中は撮影できませんので画像でのご紹介となるかと思います。編集中の金パミです。大浴場は温泉、サウナ、水風呂がある上にこのように絶景が望めます。寝室はナトリウムカルシウム塩化物泉、いい湯でした。ご機嫌な朝食です。こちら塩からたらこかな、で漬物に昆布、しらす、これは何だろう、マノニーちゃんみたいな、でサラダですね、ドレッシングもあります。サラダをモニモニ食べます。まあ一度に驚きました。こちら焼き魚と味噌汁です。あとご飯とお茶と煮物とあとヨーグルトですね。焼き魚と一緒にご飯食べます、うん、魚うまい、よし塩から食べましょう。うん、柚子の風味が効いてますね、美味しい。たらこ食べます、うん、しっかり美味しいね。よく味わってみたら明太子っぽいですね。漬物食べます、うん、間違いない。このマグニーちゃんみたいなやつ食べてみましょうか。うん。寒天みたいな感じですね。今度も食べましょう。うん、いいお味。これ。ほうじ茶ですね、美味しい。しらすも食べます。うん、やっぱりしらすうまいわ。卵焼き、うん、うまいうまい。大根のあんかけ、これ美味しそうですね。食べましょう。デザートとフルーツ、うん、やはりヨーグルトとフルーツは相性抜群です。ごちそうさまでした。大変美味しかったです。君と僕の高さも埋められない色。